と、ありますよ。何本かあるんですか？ 3 本ぐらい。フェアウェイウッドです。1個で大丈夫ですか？ 3 個とも。何なんですか？はい、ウッド、フェアウェイウッドなんですけど、3本あるんですけど、518、317、214って書いてるんで、全部バラバラですね。ロフト角もシリーズもバラバラなんで。いや、せめて番手揃えてよって話だね。そうですよね。シャフトはね、揃ってるかもしれないですけどね。あ、まあ、系統は、系統もちゃうやん。これ、エグいです。50S、70X、70X。もういい。嘘もん。じゃあ、とりあえず短いやつから打っていきます。そうやな。なあ、ゴーシリーズの18からまあまあよな、やっぱりその組み方が、そこ、まあ、俺らからしたらそこが気になるもんな、一番。そうですよね、うん、中本あるし、さっきあるし、ユーティーンからしたら元やし、もうわけわからんみたいな。確かに。18度から打ってみたいと思います。何の18度？ M518。 フェアウェイウッド得意やもんな。めちゃ苦手ですけど。え、シャフト重量が 70X、 エボ2の 70X。 なんかコンセプトあるんやろな、捕まりやすいヘッドとか。実は相性もガチャン、相性ええんと信じよう。信じましょう。じゃあ僕はどう打ったらいいの？スーパーショットが出るんちゃうか。お、うっそ、ほんまに？ほんまにスーパーショットが、お、シャフト通りじゃないですか？いや、UT の方が飛んでる。飛んでないな。飛んでないけど、まあ、ええ球打ったんちゃん。え、悲しい。飛んでない。まあまあ、でもまあドライバーから逆算したらそんなもんちゃう。まあそうね、5番やし、まあそんなもんちゃう。220ちょいぐらいほんまやったら欲しいかもしれない。そうね、223ぐらいほんまやったら、うん、まあまあまあ、でもそんなもんちゃう。まあこんなもんです。ええやん。確かに。あれ。すごっ、打ち出し角。ああ、ほんとですね、通りぐらいで打ってますね、うん、素晴らしい、素晴らしい当たり。奇跡の本番に強い。いやー、でも次、次 50S なんで。もうこれはさすがに体おかしなんだ。体おかしなると思います。ミス出てもシャーシャーないぐらいで。それが何でしょう。 TV317。 TV317、 はい、もう5番ウッドやな。5番ウッドですね、うん、ちょっとストロングというか。あ、いい顔してる。こっちはいいですね。シャフトがな。さっきの、え、50R? 50S です。 S? おもちゃみたいな感じ、さっきの比べて。まあ、ハマレオンやったらちょっと硬いかもしれない。5番ウッドの 50S が重いかな。むちゃくちゃ軽いです。よっしゃ、どうだろう、飛ばんかもしれない。あ、でもやっぱ左行くで。あ、左行くって絶対。そのあれやったらスピン量。これは激スピンかかってないやつやな。劇的に点スピンじゃないですか。まあ、あのミスショットです。すいません。ちょっとまあスペックが悪いな。そうですね、うん、ちょっと体が反応できてないですね、うん、ガチレビューなんでこんなもんです。次行こう。ヘッドのレビューになってないです、うん、次が、3番ウッドですかね。 H214、 14度ってことですね、おそらく。ああ、これは飛ぶぞ。 170S ですね。え。マジマジでマジで。これちょっともう体おかしなる。70打って50打って70打ってますから。いやー、3番になって急に難しくなりますね、顔が急にちょっと。シャフトもひょっとしてちょっと重いかもな。これはガチで重いかもしれない、うん、あー、でも藤倉っぽい感じですね。走るで、それちょっと捕まらんように打ってみます。うれー、どないですか。ナイスやな。そうですね、捕まらないように言ったんですけど、ほんまに。お、うっそ。マジ。いや、超一番飛ぶ。めっちゃ飛ぶやん。マジでバカ飛びます。えぐいっすね。
ドライバーいらんな。飛ぶな。いやこれえぐい。もう一回品番いい？売る気満々じゃないですか。はい、 H214。H214飛びますよこれ。これ飛ぶっすね。じゃあ最後ドライバーで打ってみようかなと思います。最後ドライバー行ってみようか。あとこれも3本ぐらいあるんで。3本もある。シャフトが楽しみやな。もう色合いがちょっとすごいですよ。やっぱりちょっとそっちが気になるな。ジャン。あーなんか嫌やな。何ぞ黒。純正ですね。アキラって書いてます。アキラ、フジクラ、メイドインジャパン、ノットフォーセールって書いてます。それほんま見えてるやつだけでも真逆やからな性格。ってことで、H609H710H610 ですね。はいはい、どれからいきましょう。じゃあその黒の、あでもこれここは一緒ですよ。ここはロフト角だけの問題です。ああなるほど、はい、じゃあもうなこれとこれで、うん、10度のレビューでっていうことで、はい、プロトタイプ H710、はい、10度ですね。おそらくどんなクラブやろな、あんま知らんからな俺も。あんなにいつも知識がすごいあるのに。なんかちょっと最初の方はな真剣に聞いとってんけど説明、はい、だんだんちょっといろいろあってアキラとは疎遠になりつつあってんけど。この間もう今年は終わりやって言いながらなんとか契約したね。ギリギリのところで。それもいろいろあったからな。それに関しては言われへんけどいろいろあったから。うわめっちゃいいっす。ちゃんとがブラックミスター X やな。アキラの中のミスター X かもしれない。おシャフト柔らかい、もしかして。あー柔らかいかもしれないですね。あちょっと合うてないな。初速がすごい速いなと思うんですけど気のせいですかね、もしかしたら。うん、合うてないな根本的に。悪いとこに当たってないですけどね。ちょっと謎やもんなそのシャフト。いやそうなんですよ。え見てください、重さも硬さも書いてないですよ。あそうな、何も書いてない。だからコンセプトも分からんのに重さも硬さも分からんから。どこのメーカーもう書いてない。アキラ・フジクラって言われます。あ、フジクラか。アキラ×フジクラです。あということで、もう一回。ああ、柔らかすぎたらレビュー難しいもん、シャフトが。いや、そうなんですよ。柔らかいと思いっきり触れないけど、でも、みんな見たいのは、ね、260ぐらい、僕で言ったら260ぐらい飛んで、うん、いいですよ、みたいな、こういう人に合います、みたいなレビューが欲しいのに、うん、どうしても速度を落として、ヘッドスピードを落として振って、240とかじゃ効く気になってくれないですもんね、うん、だから柔らかいシャフトすぎたんで叩きに行けないです。それは 6S です。ああこれこそ行くんちゃう。これ飛びます。これ行くんちゃう。ちょうどちゃん、ちょスペック的に。あよかった、 SR は脱却した。理想を言えば振動数190ぐらいが。全然 6S じゃないじゃないですか。捕まってくれそうな顔してます。シャフトもちょっと走るかな。あー今度は捕まえすぎない感じで。音がえぐい。重いっす。音シャフトが重く感じます。僕には音すごかったね。パコン。あー球出とうけどな。飛ばんな。飛ばん。あーなるほど、飛ぶ系ではないですね確かに。うん、なんか最近のクラブと比べたらやっぱ飛ばんかも。うん確かにそうですよね。うん、いいね、僕で言ったキャロウェイのエピックスピードがすごい飛ぶなって感じてるんですけど、そこからは10ヤードぐらい。うん10ヤード、まあそうやな、落ちるかなと思う。10ヤードぐらい落ちてるかもしらんな。まあ、これカチャカチャやったらなシャフト変えていろいろ試してたんやけど。あなるほど、その辺が厳しいよな。確かにそうですね。まあカチャカチャじゃない分ちょっとヒールにちょっとぐらい
当たっても飛ぶんかなと思うんですけど、確かにカチャカチャやったらね、アワンシャフトやからすぐ、うん、だからその便利さ知ってるから、なんとなくドライバーは合わす難しいかなっていう。確かにドライバーで買おうっていうのが進めにくいですよね。フィッティングしにくいな。はい、だって僕らシャフトやからシャフトのフィッティングでボンボン変えるじゃないですか、うん、シャフト。でもこれだとヘッドだけしか試せないというか。そうやな、まあ、やっぱりアキラはウェッジの会社かな。どっちかといえばウェッジがいいかな。でも冒頭ね、見てくれたら分かるけど、8000回転ウェッジであんだけ安定して入るっていうことはやっぱりすごいですよね。うん、あとスプーンが良かったね。なぜかスプーンむちゃくちゃ良かった。なぜか良かったね。え、だってスプーンと同じだけ。そうやな、一緒ぐらい飛んだ。わあ、スプーンの方が飛んだな。えらいもんやな。わあ、でも音も嫌いですけどね。音言うやん、めちゃ言うやん。顔がいいなって言おうとしたんですけど、ちょっとかぶってるかなと思って、うん、顔いいなと言い切れんなと思って、なんか次言うことないかなと思った。音がいいかなと思って。ええこと言えや。ウェッジください、アキラの人。もうくれるか、そんなこと。こんなレビューしとったらくれへんわ。ウェッジくれたら、僕に1本くれたら3本売ろうとするんで。売るかどうか分からないです。売ろうとはします。ウェッジはでもええな。いや、ウェッジお前ええわ。あのスピンがあんだけ8000回転なんで、こう、うん、あのバーンってギュッて戻ったりすることもあるじゃないですか、うん、あと奥に行ってほどけたりする時も、うん、ウェッジの回転数が合わないと、うん、ばらけるとそういうこともあるんで、うん、あんだけ安定してスピンが入ると、うん、安心してくれます。あ、アイアンも良かったよな、701フライハイじゃない方。フライハイじゃない方ですね、うん、あれも良かったな。めちゃくちゃ良かったですね、あれ。確かに綺麗に飛んどったもんな。あれ、小ぶりやし、あの重心の位置も多分いいですね、僕にとって。よかったですね。だからアイアンの会社かな。そうですね、下の盤でなるほど強いかなと思います、うん、まあ、あれはね、シャフトも知ってたから、うんうんうん、っていうのもあるかもしれないですけど、なるほどなるほど、よかったですね、本当に、うん、だから全部僕の使ってるシャフトで入れてくれたらもっといいレビューできたかもしれない。そうね、シャフトなんか揃えてほしかったな、できれば。レビューしてるのにシャフト動向みたいになってるから、うん、まあ、シャフトやからしゃあないんかなっていうのとかあるんですけど、ちょっとなってますよね、うん、ヘッドのレビュー、ヘッドだけのなんか見てまうもんな、はい、分かってるから。 70X 入っとったり 50S が入っとったりちょっときついな、あんだけばらけたらレビューしにくいな。レビューしにくいですね、うん、一番レビューしにくかったのは、あの重さも硬さも変えてないフェアウェイウッドノットフォースのドライバードライバーな。あれちょっとレビューしにくかったですね、はい、打ってもボーンって右に飛んでいったから、なんかもうよくシャフトもよくわからんし。はい、っていうことでアキラの、まあアキラのだからウェッジとアイアンをぜひ、あのもし損せえへんと思う、買っても。そうですよね、うん、特にウェッジはそうだと、うん、ウェッジはマジで、アイアンももちろんそうなんですけど、ウェッジは、1本2本でね、怪我が少ないと思うんで、うん、アイアンってなってきたらちょっと4番から P までってなったら、うん、7本ぐらい入ってきたりするから怪我がやっぱ大きいけど、まずはウェッジからお試しくれたらな、うん、してくれたらなと思います。ちなみにあのネットでは買えんから、プロトタイプは。え、そうなの。店来てもらって。え、それ初めてしました。ダメやね、売れんなと思ってたんですよ僕。ネットはダメ、来店のみです。じゃあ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 、僕に言ってくれたらフィッティングするんでいいですね。そうね、よく合ってないですねみたいなフィッティングするんで、ヘッドの値段下げれんから全体でちょっと値下げしてもいいかも。なるほど、あのヘッドは YouTube 見ましたいう人は、 YouTube 見ましたの方はヘッドの値段もそのまま出させてもらうんですけど、シャフトとかで調整させてもらうんで、うん、シャフトグリップで調整させてもらうんで、うん、まあコーチちょっとは値引きできると思う。 YouTube 見ましたで僕に話しかけてくれたら、僕が店長か。そうね、レビュー、フィッティングして、はい、そのままちょっとでも安く頑張ります僕が、うん、はい、ということでアキラの動画でした。アキラのレビューでした。この動画が良かったと思ったらぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。自社サイトペイペイも楽天市場に出店しております。 YouTube ライブでショッピングもしておりますので、よかったら見てください。ありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。